サクソンはないだろう。それはお前くしゃみじゃ。ジャネット・ジャクソン。お前が大うるせえよ、普通にしろ。うわムズムズする。今年の花粉は例年にも増してひどいな。もう街中みんな花粉症でぐじゅぐじゅのデロデロになってますよ。どうなってんすかね。スギ花粉じゃねえらしいや今年は。なんかどっかの星の植物らしくて立ち悪いらしい。ただ一つ変わったことといえば、マジックジョンソン。ヘッドジャクソン。いいですヘッズ。ジョンソン。ヘッ